ジャッカルです。久しぶりにね、これ買いました。VM ファンデーションですね。どういうものかというと、ファンデーションなんですけれど、スキンケア以上、ファンデーション未満と言われまして、ちょっとこう、まあ、薄付きの目立ちにくいやつということなんですけど、これ男性女性兼用のファンデーションとされております。四角いやつですね。だ V3 ファンデーションの方も、マットバージョンってとも言われてますけど、ね、VM ファンデーションください最初は通じなくてね、マットですかマットですかとか言われて、 V3M ファンデーションって言うんやったらわかるけど、 VM ファンデーションなんでね、でこれはちょっととりあえずここシールペタッと、でこれはこう押す感じになっております。あれ何どうなってんねん。あ、出たこう押すとこう最初の方やからあれかな、まだ。で、あ、これ気をつけな、メガネしたままね、メガネの上にファンデーションしてもしょうがないでね。ということで、これを、つけていきます。ちょっとね、これ針が入ってるって、入っておりまして。最小でこの方かな。メガネしてんかったら見えへんねんな。で、次、鼻からいこうかな。あれなんか足らへんな。ワンプッシュなんでね、最初からワンプッシュがあれかな、ちっちゃかったんかな。これ歯科成分っていうのも入ってるみたいですね。あ、クーラー聞くの忘れてるわ。クーラーの音がちょっとね、雑音になるんで、雑音というか、音質が落ちるんでね、これからちょっと歌うんで。わからんけどが、こんなもんかな。ですと。その顔の赤、焼けた赤いのがちょっとマシになったかなと思うんですけれど。それでは。